はい、皆さんこんばんは、100円です。めちゃくちゃ久々にモータルコンバットの続きをねしていきたいと思います。あと70回なんでね、頑張っててっぺん目指していきたいと思います。これはねこの前挫折した25秒間ダメージを一度も食らわないでっていうやつですね。この前もねいけそうだったんですけどね。あーやっちゃった、しまった。このね回に来るまでは結構スムーズにいけてたんですけど、いきなりねハードルを上げやがったんですよこいつが。あー畜生、もうねこのゲームやってたのもう2週間ぶりぐらいですかね。ちょっと体がガードしても関係ないんだけどね。あー畜生畜生うぜえ。しまった、よし行きます。ダメだな、むずいなこの目。やっぱりいける。あー惜しい、もうチって言っちゃったよ最初からのグタグタだな。ガードもダメでしょ多分。ガードいいのかな、なんて書いてある。あ、ブロックか。ガードありか。あ、ガードありなんだったら。ガードありだったらいけそうだな。頼みますぜ。ケイノ。笑うしかない。大丈夫ですよ、諦めないですからね僕は。クリアできるまでやりますよ。とりあえずね距離を置いて、下ジャンプをね始めたら。危ない。4、3、2、あーちくしょう。つかみくると思ったけどさ、最後の2秒で来ちゃうかい。ちくしょう、またちちってね。でもね、これ言いたくなりますよ。あの2秒は、あの2秒がマックスかな、記録。まあ1秒じゃなくてよかったな。でも1秒だったらねちょっと悔しくてしょうがないですけど、まあ2秒だったら、まあ2秒ね残ってたよっていうことで、あんまり大したことないんであれですけど、1秒はね悔しさが2秒とは全然違いますよね。よし、こいつのねこうちょっとずつ、危ない危ない、よしよし、この隙に、あー今いけたな。あーまた2秒。アッパーか。なんかねこのゲーム、こいつとソーニャはあの人間なんですよね。人間のキャラにね甘いというかね、なんというか、あ今言っときゃよかったな。反対が、バカ野郎。見てる人つまんねえだろうな、すいませんね。このゲームプレイするときいつも皆さんに謝ってるような
気がすんな。頼むぜ。危ない。まあ、食らってもガードしてればね、ちょっと空気をね変えて、頭の中のこう空気を入れ替えてちょっと頑張りましょうか。そうそう、そっから打っといてくれよ。そっか、下でガードすんのと上でガードすんのでは。あ、でもちょっと待ってよ、これ危なくなったらこっちから攻撃すればいいんじゃないの。あ、そういうことか。逃げるだけじゃアッパーして時間稼ぐっていう手もね、逆に考えられますよね。そういうことか。あー、ダメだダメだわ。だから最後の2秒ぐらいになったら迷わず彼にね、攻撃をしに行きますよ。その戦略でその戦略でね、いいんじゃないかな。でもちょっとネタがねなくなってきましたよ、話すネタが。いい加減ここをちょっと、そっからね、そうそうそう、そういうことをやっといてよ。そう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 、よしよし、いいぞ。あー、ちくしょう。そうだった、下からのやつがあったね。あのね、おっさん、よし、そっち行っとけ。危ない、よし、いいぞ、攻め。あー、じゃあまた10秒か。ここ意外に難しいな。よし、これね、攻撃をして、人間ね、守りだけにやっぱり徹してちゃダメですから。3、あー、なんで今攻撃いったんだ俺。あー、1秒なっちゃった。でもなんとなくコツは分かってきたような。あー、もう一回行きましょう。お、今回はこうね、あんまり攻めてこない。いいね。よしよしよし。そっち糸蹴ってたから。よし。よし、来た。勝ったんじゃない。おっしゃ、いけた。結構かかったな。よし、幸先まあまあのスタートですね。こいつは、あ、血を出させてやんなきゃいけないのか。攻撃はダメージを食らわない、ナイフでの攻撃で敵が血を出すと。なるほど、100パイントの血を出させなきゃいけないのか。ちょっと待って、ムーブリストで、どうやってやるんだっけ。あ、こうか。ナイフスロー、ナイフスロー、ナイフスローですね。お、なるほど。時間内にダメージは食らわないから、時間内に彼に血を、違うな、
けるかこれ。うわ強いね。これ強いわ。すいません、コントローラーの音入っちゃってね、ちょっとうるさいですけど、まあ、格闘ゲーなんでコントローラーの音を入れないようにするのはちょっと難しいですよ。落ち着け、あと40秒。あのね、逃げすぎだよお前。よしおっしゃ、いけた。簡単だわ。うわすごいな、血だらけになって232。アイムバック倒せばいい。あーなんかちょっと強化されてんのか。うわまあこんなのね、お前どんだけ俺が修羅場を通ってきたと思ってんだスコーピオンよ。おっしゃ強いですね。いいぞ、よし。あやべ、おお勝てた。このキャラあんま好きじゃないんだよな。This force is、 うわ3対1か。3対、しかもソーニャいるし、なんか嫌な予感しかしねえな。いきますか、ファーストアタックを取りたい。よし取った、いいぞ。おおなんだ今のコンボが。なるほど、こういう、多分体力回復しねえんだろうなこれ。おお来た、よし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 、よっしゃ死んだ。そう、うわ強え。こいつはねもうダメなんですよ。ちょっとでも力抜くと、なんか知らないですけどね、こいつめちゃくちゃ強いんですよね、コンピューターの。なんでなんだろうな、こいつは調子に乗りますからね。しかも技がなんかめちゃくちゃ強い技、使いやすい技がねやたら出てくるんですよ。ほらお前はしんどげそこで。よし最後かな。あ4人いるんだ。4人か、4人はきついな。敵のなんだっけ、スペシャル技がなければ多分いけるかな。暗い、この後でスペシャル技をね4人目の敵に出したいですけど。ああダメだ、やばいやばい、ちょっと調子が、ダメージを。うわージャックスか、ライバル、ライバルよ。おいいね、まぐれだけど。うわーき強え。あっちゃーやべえ、やばいやばいやばい。あまあまあでも、うわやばい、同じレベルになってしまったな、体力が。やったぜ、勝ったな。さっきの恨み、よし。ということで、おお、テストイヤー、テストイヤーラックか。
戦わなきゃいけないじゃん、それでも。これね、スロットマシンが出てきて敵をね選んでくれるってやつですよ。体力がね上がったり、こういろいろ特殊ななんかあれがあるんですけど、敵誰がいいかな。あー出た、お、いいね。あれスペシャル、あーいいよいいよ。お、やった、コンボディセーブル、レインボーコンバット、なんだ。あ、血が出る、血が赤くないってことか。いいね。あ、俺に火がついちゃってんの。なるほど、向こうに火をね返してやんないといけない。おっしゃー、こいつの技はガードされないからいいな。おっしゃ、楽勝でしたね。We are all vampires. 倒す。攻撃を食らわすたびに体力が回復すると。あ、待って、でもこいつなんかあれだな、ヴァンパイアになってんのか。この目が赤い時はヴァンパイアと。なるほど。ちょっと待って、こいつのなんかすごい使える技がファイヤーボールか。おお、あれファイヤーボールか。紫なんだけど。おお、そうそう、この前ねどなたかがこのねゲームを300回までいったらどうなるんですかって話をしてたんですけど、この今戦ってるね紫のこの包帯コスチュームがもらえます。うわー、股間蹴り、うわー、おお強い、いいね、スタイルいいな、死んでる。 Good to be queen。 うわー、3人倒すけど、倒すたびにこっちの力が上がっていくと。お前をな、うちの娘たちをたぶらかしてるのはお前か、神様。ちょっと本気でやらないと。ははは、これはスペシャルは無駄にしたくないな。もう死ぬからな、こいつは。か、回復しないじゃん、パワーだけど。あ、なんかあれか、最終的にはなんかすごい姿になんすかね。あ、でもこいつ倒したらやばい、最初にダメージを無駄に食らいすぎたな。そして、おお、なんかすごいな。これは実の娘ですけど、か、若くなった感じが。おお強い、これはねもういけるでしょ、強くなってるから。おお、よかった、よっしゃ。色っぽいな、網タイツとかね、おっさん心をくすぐってますけど。